クロちゃんです。わわわわー。クロちゃんの AI ボイスがお届けする今日のまとめニュースだしん。新型コロナウイルスの感染拡大防止のため休園中の横浜、八景島シーパラダイスで飼育員たちが毎日投稿している生き物たちの動画が愛くるしいと反響を呼んでいる。動物や魚を飼育員目線の至近距離で撮影し、公式ツイッターに投稿。3月21日に営業再開を予定しており、3月20日までアップを続ける予定だ。次のニュースです。全国の地鶏の中でも圧倒的な知名度を誇る名古屋コーチン。一度は外国産の鶏の普及で絶滅の危機にも瀕したが、近年は再び飼育する農家が増えている。愛知県豊橋市の高橋養鶏では、脱サラした経営者が独自の手法で飼育に挑んでいる。次のニュースです。新型コロナウイルスへの感染予防でマスクが不足する中、甲府市内の中学生が昨日、手作りのマスク612枚を山梨県に寄贈した。次のニュースです。プロ野球ロッテに新加入した鳥谷敬内野手が昨日、実戦デビューを果たした。阪神から移籍後初めて2軍での練習試合に3番、ショートで先発出場し、3打数1安打。およそ5ヶ月ぶりの試合で随所に、らしさが見られた。次のニュースです。白血病で闘病中の競泳女子の池江璃花子選手が昨日、自身のインスタグラムで406日ぶりにプールに入ったという姿を報告した。病院の先生の許可がやっと出て、プールに入ることができました。406日ぶりのプールらしい。言葉に表せないくらい嬉しくて、気持ちが良くて、幸せです、などと綴った。次のニュースです。ブルゾンちえみとユニットを組み、35億のフレーズで話題となった元ブリリアンのコージこと徳田コージが、アメリカンフットボールの選手として復帰する。ブルゾンさんの後ろで、喋らないお笑いを続けるうちに、葛藤が起きた。自分を見つめ直した先にあったのが、アメフトだった。コンビを解散し、社会人 X リーグでのプレーを目指している。次のニュースです。おなじみのあの味をお酒でも。酒造会社、中野 BC は明日から、タイン飴サワーの素を販売する。70年近く愛されている、タイン飴を忠実に再現し、炭酸で割ってサワーにして楽しめる。9月末までの期間限定で販売する。次のニュースです。新型コロナウイルスの感染拡大への対策として、政府は電気やガス、電話など公共料金の支払いの猶予を事業者らに要請する方向で検討している。すでに事業者らと調整を進めており、週内にも結論を出す。4月の取りまとめを目指す緊急経済対策を前に、収入減で生活への影響が出る人たちに早急な手当が必要と見ているためだ。次のニュースです。政府は新型コロナウイルス感染症の拡大で経済的な影響を受けるフリーランスへの支援策を拡充する方針を固めた。10日に発表した第2弾の緊急対応策で個人向けの緊急小口資金の貸付上限を10万円から20万円に引き上げたが、すべてのフリーランスをこの特例措置の対象に加える。今日夕方の対策本部で安倍総理大臣が発表する。次のニュースです。血管の老化が糖尿病を引き起こすことを、神戸薬科大学などの研究チームが人の細胞やマウスの実験で突き止めた。血管の老化を抑えることで、健康な生活が送りやすくなる可能性がある。クロちゃんの AI ボイスがお届けした今日のまとめニュース、どうだった？最後まで聞いてくれてありがとう。